ンチャオゆうせいです。今日はホイアンにやってきました。ホイアンはね、ベトナムの古都です。ではこれからね早速観光したいと思います。レッツゴー。実はここホイアンは 2,3 日前まで洪水だったみたいで、来られるかねわからなかったんですけど、今はこの通り水が完全に引いてます。結構雨が降ってきました。でこの古都ホイアンは実はね栄えたのがチャンパ王国時代なので結構昔なんですね。で、チャンパ王国が南に後退した16世紀頃から本格的に栄えたみたいで、そこからね国際貿易の都市として、栄えました。じゃん、こんな感じ。今いるのがオールドタウンです。めちゃめちゃ雰囲気がいいね。ちなみにホイアンの歴史的な建物に入るときはチケットが必要で、ただ1回チケット買えばねそれがどの建物でも使えるので、それを買った方がいいです。で、そのチケットは1人6万ドンなのでだいたい400円ぐらいですね。はい、ということでまずはオールドタウン内にある福建会館に来ました。ちょっと読み方は分かんないけど日本語の読み方だと福建会館ですね。福建省の福建に会館では早速中に入りたいと思います。ここはね17世紀に作られた建物で、ここに住んでいた福建省出身の中国人によって建てられたらしいです。天号宮の中に入りました。でこの天号宮の天井にはこんな感じで大きい渦巻いているお線香が吊る下げられていて、このね煙が消えるまでは祈りを捧げ続けているのと同じ意味になるそうです。では次の場所に行きたいと思います。結構雨が強くなってきました。さっき言った福建会館があるこの通り、今歩いてる通りはチャンフー通りといって一番有名なね道です。でここにいろんなお土産屋さんとか有名なカフェとかがあります。ちょっと雨が強いのでこれからカフェに行きたいと思います。ここホイアンは16世紀17世紀になると日本、中国、ポルトガル、オランダが、貿易で訪れて、それで国際都市になったんですね。で、それ以降もずっとこの古い町がちゃんと残されていて、ベトナム戦争の時も破壊されずにちゃんと保存されていたみたいです。では有名なカフェに到着したんでカフェに早速行きたいと思います。はい、ということで1階で注文して2階に席があります。もうすごくね雰囲気がいいです。いただきます。美味しいです。しかもねやっぱり雰囲気がねすごくいいですね。今日は雨が降ってるんでちょっとダメですが、このカフェにはルーフトップもあって結構ねここも雰囲気がいいんですよね。ただ屋根がないので雨だとびしょ濡れになります。いやーすっごくいい景色。これ晴れてたら最高ですね。さっきのカフェすごく雰囲気が良かったです。そしてあまりにもね雨がすごいのでカッパを買いました。これで、5万ドンなのでだいたい300円ぐらいです。それではまた、このチャンフー通りをね歩いていきたいと思います。続いて来園橋にやってきました。この来園橋は別名日本橋というふうに呼ばれています。どうして日本橋と呼ばれているかというと、実は日本人が建てた橋なんです。この来園橋は1593年、今から400年以上前に建設されたんですね。でなんでそんな昔に日本人がここにいたかというと、この地に憧れた日本人が朱印船貿易時代にここにやってきて、それで日本人街を作ったみたいです。
でそこに住んでいる日本人たちがこの橋を建設しました。そもそも朱印船貿易とは何かというと、豊臣秀吉、あとは徳川家康が統治していた時代、海賊船がめちゃくちゃ多かったんですね。海賊船と公式な船を区別するために江戸幕府が朱印状という紙を発行して、それを持った朱印船、これが公式な船だよということにしました。でその朱印船が貿易をしていたので朱印船貿易と呼ばれています。で主な取引先は東南アジアで、ここホイアンも取引先の一つだったので、ここに日本人街が作られました。では早速ね、その、朱印船貿易時代に日本人が作ったこの橋、大円橋に行ってみたいと思います。というわけで橋の中にやってきました。こんな感じで橋には屋根がついています。そして日本らしい木製の橋です。ここの橋の名前は来円橋。この来円橋の名前の由来は論語から来ているらしいです。ともあり遠方より来たる、また楽しからずや。この論語が名前の由来らしいです。ちなみにその論語の意味は、同じ志を持っている友達が遠方から来ることはすごく楽しいことだという意味の論語です。次にやってきたのはフンフンの家です。もう名前の通りね、フンフンさんの家なんですけど、これは18世紀に作られたものです。さっきの日本橋から歩いてすぐのところにあります。というわけで建物の中に入りました。200年前ぐらいに作られた建物なんですが、結構綺麗に残っています。この建物の建築様式は3つの文化が融合しています。まず1つ目、この土壁はベトナム式です。そして柱とか、あとは扉、これは中国式です。そして屋根、これは日本式です。というわけでね、この3つの文化がミックスしているんですね。この建物の床の一部はこんな感じで取り外しができるようになっています。でそれはなぜかというと、ここホイアンはね、すごく洪水が多いんですね。で1階で物を売っていて、もし洪水になったらここから商品を引き上げて、それで2階でね保管していたみたいです。相変わらず雨が降っています。雨が降っているので全然人がいません。この人がいないホイアンもまたね、素敵ですね。再び日本橋に戻ってきました。ここホイアンは洪水がものすごく多いんですね。で 3,4 日前も洪水になっていて、ただ今は水が引いたので歩けます。ただね、今日また雨が降って、この通り川の水かさがだいぶ増しています。もう橋とね川の間がないですね。さらにこの道の先はすでに洪水になっていて、歩けないような状態です。続いてやってきたのはタンキーオールドハウスです。でこの家は18世紀に貿易商の人が建てた家なんですね。で保存状態がものすごくいいらしくて、もう当時のままそのまま残っているみたいです。では早速中に行ってみようと思います。では中に入りました。多分中国式の建物ですね。ここは中庭です。ホイアンは洪水が多いことを説明しています。これまでにどのぐらい水が来たかっていう感じ。1964年はあんな高いところまで水が来たみたいです。ここタンキーの家は螺鈿細工がものすごく綺麗なんです。この通り全部これ貝でできてます。そしてこっちの椅子、あとはテーブル、これもね全部螺鈿細工です。今夜の6時ぐらいなんですが、困ったことに洪水になってしまって、もうこんな感じです。もうどこにも行けないですね。もう何も見えないというわけで、今からホテルに戻ります。まだね夜ご飯も食べられてないんですけど、もうこれはしょうがないですね。というわけでホテルに戻ってきました。でこのホテルは川から600メートルぐらいのところにあるんですけど、ここもね洪水で結構すごい状態です。でご飯が見つけられなかったので、ホテルの人がねインスタントフォーを作ってくれました。めちゃめちゃ美味しそう。
というわけで今日はこれをいただきたいと思います。はい、それではホテルの部屋に戻ってきたので、今回の動画はこれで終わりにしたいと思います。また明日洪水の様子を見て、場合によってはオールドタウンに行きたいと思います。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。